はい、皆さんこんにちは。北陸ドタボーのドクターショーです。今日は、水曜日朝定例の、ボルケーノフラットに参加してきた模様を振り返りたいと思います。このレースは、ワトピアのボルケーノフラットを3回回ってだいたい37キロということでちょっと長めなんですけれども、毎週そうですね、私とだいたい似たようなはい、レベルの皆さんが多数参加されるということで、だいぶ楽しみなモチベーション高いレースになります。で、今日はですね、なんか意味不明に人数が多くてですね、いつもだとどうでしょうね、A クラスが10人ぐらいなところなんですけど、今日は多分30人ぐらいいて、あと他のクラスも含めると100人ぐらい出走していたと思います。で、何が起きたのか分かんないんですけど、こうやって、多くの人がいると、いろいろ早い人ももちろん混ざってると思いますので、どうなのかなというような感じで、楽しみ半分と、あとなんか不安半分みたいな、なんかそういう感じでの出だしとなりました。はい。で、スタートに関しては特に恐れていたような、圧倒的ななんか鬼引きがあるわけでもなく、いつも通りですね、だいたい今だいたい1分近く経ってますけど、300ワット前後で、海底トンネルの方に向かっているという感じで、これはいつもとだいたい一緒です。はい。でちょっと、そうですね、ちょっと早送りしていきたいと思います。はい。で、この段階では、今日に関しては、今真ん中にいますけれども、紫色というか、はい、のトロンバイクですね。はい。で、目標としては、このコースで、大きく2箇所ある勝負ポイントでまずちゃんとついていくことですね。で、その海底トンネル出口の坂と、あとボルケーノ塔を渡ってからの坂とそこで置いていかれないというところです。はい。それが目標になりまして、であと最後、先頭集団というか、集団に絡んでいたら、いつもよりはちょっと長めのスプリントをかけて、ちょっとでも前に出た状態で、さらにスプリントをかけてゴールしたいというような、はい、イメージです。はい。それを目指していきましょうというところでした。で、そうですね、この辺は、この辺は確かちょっといつもよりもなんとなくしんどい感じがありました。心拍的にはそんなに、高くないんですけど、なんですかね、細かい上げ下げが割とあったんですかね。はい。それで、なんかいつもよりしんどいかもっていうような感覚がありました。はい。なのでっていうか、ケーデンスをですねちょっと高めにして、周りの集団の人たちからの対応遅れみたいなリスクをなるべく減らすというようなことは意識していて、ケーデンスはやや90ぐらいで、高めにしています。はい。でこの辺の下りもですね、なんかもう油断してるとどんどん置いていかれる感じだったので、一生懸命踏んでる感じです。はい。そうですね、っていうか基本的に人数が多かったっていうことなんだと思うんですけど、人数が多くて、集団といってもなんかその集団の中でも前の方行ったり後ろの方行ったりみたいな感じになっちゃってて、それの上げ下げがだんだん効いてきてたのかなという感じはします。で、この先ですね、ここから先にそのボルケーノの上りがあります。でここもですね、坂の途中ぐらいから気づくと切れちゃってるみたいな感じになっちゃうので、できるだけ前方の方に位置して、今有富さん前にいますが、はい、彼上り早いので、大体彼を目安に考えておくと、その遅れていくことはないだろうっていうのもあって、そういうちゃんと目線をですね、はい、
ある程度定めてそこを目標にして走るというような感じにしていました。でなんとか、そこの登りはクリアできて、でここ平坦になりますが、そうですね、これはまあ前の方で行けたので、まず1周目は大丈夫でした。で、心拍も150までは行ってないということで、しんどかった記憶はあるんですけど、そんなに何かこうもがききった感じで残ったというわけではないので、まずまずいい1周目だったかなという感じです。はい、なんか最近あれなんですよね、今私の心拍大体140ぐらい、130から140ぐらいで動いてますが、このぐらいの心拍だと別に全然もうなんだろう、アップとかそのぐらいのレベルだと思うんですけど、なんとなく最近体感的に大変辛いんですよね。なので150とかまで行っちゃうと割としんどいっていう感覚があって、これ何なのかよくわかんないんですけど、はい、だからなんか心拍数の目安がちょっと過渡期なのか分かりづらくなってるところはあります。はい、でこの辺のですね、海底トンネル抜けた後のダート等々の場所なんですけど、この辺が、実は割とですね、しんどいポイントになります。で心拍も160とかになっちゃってて、であとここの微妙な上りとかですね、この辺がなんか今日は全然落ち着いてくれなくて、割と引っ張られ引きずられてるという感じでした。この前への出方もですね、なんかこうコントロールして出てるって感じじゃなくて、もうなんかもう踏んで踏んで飛び出しちゃってるみたいな感じになってますね。で今、やっぱその遅い感じっていうのがあってだと思うんですけど、今ダンシングしてなんとか集団の中に入ったっていうところで、まあこの辺でだいぶ力使ってる感じではあります。まあ現にパワーもそうですね、300ワット後半出てたので、さっきは、はい、なんかこう力使わされてるなっていう感じはありました。はい、でここの下りもですね、なんかまあ下りだから休めるなんていうのは全然なくて、とにかく踏んでいかなきゃいけないという、はい、下りこそ大変っていう感じになってますね。はい、で今一人逃げましたよね。なんかレースの時はなんか一人逃げた気がするなぐらいには思ってたんですけど、今ですね、今逃げていきました。でもこれまだ2周目で、もう1周ありますので、なかなかここから逃げるのは勇気いりますよね。はい、でここの上り、まあやっぱり集団の方が強いのでここで吸収してますけど、でもまあなんかここのコースで勝とうと思ったら、まあ今みたいな逃げもやっぱり積極的にしていかないと集団ばらけないので、まあありだとは思います。戦略としてはありだと思いますが、まあそれをやるためには相当なトレーニングが必要なのかなっていうような感じはしますね。少なくとも私にとってはですね。はい、で、残り、これどうかな、あと2キロぐらいでゴールラインになりますので、だいたい、まああと1周ありますけど、この辺でだいたい場所確認ですね。はい、でこの辺から、今日はこの辺からスプリントかけようかなとか、なんかそういう感じのことを考えながらこのタイミングで走ってますね。はい、いつもだとどうでしょう、この辺からスプリントかけるんですけど、これだともう絶対間に合わないというか、はい、私のスプリント力では足りないので、もうちょっと前目から、はい、ロングスプリントかけてなんとか貯金を作って
最後ちょっとでも踏めたらいいなっていうような考え方で今日はまあ考えてました。はい、でもこの辺で割としんどくて、なんかそうですね、有富さんとか普通におられますし、はい、まあまあ、それを励みにと言いますか、頑張ろうという感じで奮い立たせてなんとかついていってるという感じですね。でもまあこの辺ではまあ海底トンネルの出口とボルケーノの上りがまだあるんだよなみたいな、なんかそういう感じで行ってます。はい、そうですね、はい、でここからその上りに入ります。はい、でここまあ400ワットとか言ってるのでだいたい6倍ぐらい踏んでるんですけど、まあ置いてかれるんですよね。はい、皆さんだいぶ飛ばしてるというか、はい、でなんとか集団になんとかついていけたから300ワットぐらいでついていけてますけど、これ切れてたらもう大変なことになってて、はい、なんでここもですね、今ちょっと切れそうになったんですけど、なんとか踏んで集団に復帰してます。はい、なのでこの辺はだいぶ危ない危険な感じだったと思います。はい、そこを耐えてですね、なんとか集団に入り込んだというところですね。はい、今日はだいぶ後半は危なかったです。はい、でこの辺のつづらもですね、そんなに急な坂ではないんですけど、やっぱなんかちょっと効いて、だいぶ効いてくるんですね、じわじわと。はい、ここですね、3番ぐらいあると思いますけど、この辺もなんか後にどんどん効いて、でここの加速で失敗するとこの後の平坦と下りのあたりがなんかどうもうまく走れていけないので、はい、あの上りの最後の部分の平坦とかですね、ああいうところは油断しないでちゃんと踏んでいく必要があります。はい、でちょっとボルケーノ島に向かって直線になります。それでですね、ここで有富さんがほら逃げだったのか何なのか分かんないんですけど、まあ、前出ました。でこれで集団もちょっとペース上がったのかな、なんか、はい、集団についていくの辛いんですけどっていう感じになってた記憶があります。はい、でこれはどうなんだろう、捕まえられんのかなと思いながら、で有富さん上り強いので、はい、これどうなのかなって思いながら、まあ、なんとか集団の皆さん一生懸命追っかけて捕まえてて、で私としてはありがとう、皆さんありがとうっていう感じだったんですけど、はい、でなんとか集団になりました。で、今日はここからちょっとロングスプリントをかけていこうというふうに考えてました。で今まだ 1.5 キロぐらいですか、なのでだいたい1キロ手前ぐらいで、だいたい800メートル前ぐらいからかけるのがなんとなく持ちそうかなっていうところだったので、そのぐらいで今、はい、狙ってますが、もう断食始めてますね。はい、1キロ手前から一応踏んでます。で、まあ、400ワットぐらいしか出ないんですけど、なんとか下りを合わせていって、でこの辺で最後抜かれちゃってますが、まあ一応その勝負かけて、まあ、あの集団の前に一瞬出れて、はい、あとその貯金を生かせるように頑張ろうっていう感じではあったんですが、まあ届きませんでしたっていう、はい、そういう感じでした。で、はい、でこれまあ距離はまあ全部で、あのあとのダウンも含めて40キロで、結果は総合で22位で、笑えることにですね、Aクラスでまた18位という、まあ、なんか18位率が高いですよね。はい、はい、で、タイムラインについては、あ、なんか一瞬で終わってしまいましたが、今みたいな感じで、
っぱあの勝負ポイントのところは、はい、Z5 ぐらいまで上がってるんですかね。はい、そういう感じで、まあ、あれ今日どうだったかな、パワーウェイトレシオも4倍ぐらいで平均は維持できたと思いますが、はい、そのぐらいでなんとか走れたという状況でした。はい、まあ着とかはいろいろ、はい、その時その時なので、あんまり気にしないようにはしていますが、一応今日はちゃんとこう最後勝負かけて、それがまあ 100% ではないにしてもなんとかチャレンジできたというところで、まあ良かったというふうに結論付けたいと思います。ということで、ご視聴どうもありがとうございました。